桜坂さん来て最高ー。ちょっと待って、落ち着いたです。さん来て最高こんにちは、ゴゾイルです。今回なんですけど、今回は桜坂46の3期生のメンバー紹介動画になります。はい、とりあえず3期生のメンバーは、Vlog が発表されたじゃないですか。はい、それ順に一人一人ちょっと名前と、うん、まあなんかこういう子だったよねとか、まあ、それこそ MV とかも公開されてるので、はい、まあ、こんなダンスするよねとかね、含めてちょっと紹介していこうかなと思います。はい、で最後にちょっと3人が思う3期生の推しとかをね、はい、発表させてもらえばと。なんで今一呼吸終わりだろう。どういうこと。そんな感じでやっていこうと思います。はい、はい、じゃあまず、はい、1番目ですね、うん、的野美桜さん、はい、かわいい。しゃべる。的野美桜さんは16歳です。はい、これ2006年生まれは最年少ですね。だから多分的野さんが一番最年少です。うん、桜坂で、桜坂で3回最年少です。うん、だからてんちゃんよりも最年少。なるほど、すごいですよね。見えなくないですか。確かに、すごい大人見て見える。これ最年少だから第一発表だったんですかね。何なんですかね。ああ確かに、でもあるんじゃないですかそれも。うん、で出身は福岡県。うん、だからるんちゃんとか由美子会長とかと同じですね。福岡美人ですね。はい、はい、で、まあ、2006年の生まれのメンバーは向井さんと遠藤理子さん。うん、もう2006年生まれですね。なるほど。でも、まあ、的野さんよりは上。じゃあ美桜さんが一番下ってことですね。うん、少なくともだから結構そのパフォーマンスでもなんていうんですかね、予想外の感じというか、めちゃくちゃいいっすよ。うん、いや、いいっすよね。パフォーマンスが髪のねかかり方というか、うん、いや、いいんすよすごい。しかもなんかあれですよね、 Vlog の中でもなんか昔最魔女を聞いてみたいな、うん、すごいことを言ってましたね。はい、なんか僕らのなんかマインドと同じものを持ってるじゃないですか。同じマインドの同じマインドの子が来た。しかも年齢で言ったら小学生の時とかじゃないですか、最魔女を聞いたの。すげえ、それにそれに感化されてってすごい。尖りすぎじゃないですか、小学生で最魔女を聞いてどうこうみたいな。いや、やばいですよね。だからすごい同じマインドの、うん、しかも最年少ですから、うん、でもなんか、はい、それこそ夏の近道で見たあのパフォーマンスの感じがなんかそのなんかちゃんとDNA を感じるというか、はい、リズムがね、うん、それがめちゃくちゃ良かったですね。あとは絵がうまい。そうだ、はい、そう、多彩ですね。うんうん、でも俺も本当あれですね、先ほどヒロさんが言ってたんですけど、まあ、最年少なんですけど、はい、すごく落ち着いてるなっていう、うん、まあ、印象、うん、いや本当に落ち着いてるし、表情もすごくなんだろう大人びてるし、うんうん、あと何よりそのまあ Vlog 最初に出てきた時に、うん、まあ、なんか声がすごく素敵だなっていう、うん、すごく低いピッチの声で、うん、素敵だなと思ったのがすごく印象的で、他の誰かバディーズの方も言ってたんですけど、やっぱ桜坂ってその低い低域をね歌える人っていうのがそんなにいっぱいいるわけじゃないので、うんはい、そういった意味でもかなりその表現の幅みたいなのが厚みがね、そう広がるんじゃないかなっていうのはすごく思いましたね。うん、それでディレクターじゃないですか。真面目にねちょっと最初のあれがあったから、ね、じゃあ今回あのドキュメンタリーもあったじゃないですか、うんはいはい、でドキュメンタリーもすげえ最高に楽しかったんですけど、うん、その中でここ見てくださいみたいなやつを勝手に俺が今のチェックポイントとして闇チェックポイント随分考えてきたので、最高です。じゃあちょっと一人、的野さんは、はい、エピソード3の、はい、やマシュマロ炎上のシーンですね。ああよかった。そうマシュマロ炎上のシーンでなんかもう普通あんな燃えたらめっちゃあーってなっちゃうじゃないですか、はい、そうできるんですけど一番燃えてる本人が一番冷静みたいな。消せるわみたいな。そうそうそう、だからそれもなんかかなり性格を表してていいシーンかなと思ったし、余談ですけど隣の小田倉玲奈さんがめっちゃ遠いのに吹きかけて消そうとしてるんですよ。そこをねチェックポイントで見てほしいです。なるほど。こんな感じで全部チェックポイントになります。いい素晴らしい。2人目が小島なぎささんです、はい、2005年生まれの17歳、はい、で長野県出身です。なんか善光寺行ってましたよね、うん、行ってましたね確か。しかも雪の中でピアノを弾いてましたよね。してるっていうね、うん、感じだったんですけど、2005年生まれ、うん、子がてんちゃんと同じ世代ですね、うん、小島なぎささんとあと谷口さんと村山さんがこの世代、うん、17歳ですね。てんちゃんと一緒なんですね、まあ、それこそね、うん、夏の近道の MV の中でポニーテールしててちょっとてんちゃんに似てるって話とかもしたんですけど、うん、この子なんかちょっと顔の系統がハロプロ顔じゃないですか。はい、そうそう、いやマジでそう。なんか結構なんか坂道、なんか別にこれは悪い意味じゃないんですけど、坂道グループでなんか珍しい系統のなんか感じでめちゃくちゃ可愛いんですけど、はい、それこそヒロさんがねハロプロめっちゃ好きだったんで、はい、すごいなんか好きなんじゃないかなって個人的に思ってて、そうですね、まっさらブルージーンとか思い
これそうです、まあ、調べてみてください。調べました。まあそれこそなんか Vlog の中でおばあちゃんの話とかしてたんですけど、はい、なんかすごいおばあちゃん子感確かにめっちゃいい子そうっていう意味で、はいはい、絵に描いたよね。そうで、なんかあのピアノを弾いてる時のなんかあの意味わかんないけどけなげそうな感じというか、はい、真面目にやる。そうです。確かにロケーション意味わかんない、うん、だし、それこそなんかドキュメンタリーの中でもそのダンスのねリーダーみたいなポジションになったりとか、うん、はい、結構そのなんていうんだろう、みんなをちゃんと引っ張っていく真面目さもあるんだろうなっていう感じで、うん、これからめちゃくちゃ期待ですね、うんうん、しかもめっちゃ人気出そうじゃないですか。うん、凪沙さんすげえ人気出そうだなって思います、ね。うん、今のダンスリーダーの話でやっぱ小島さん、あれなんだろうな、すごくやっぱり責任感というか、うん、周りをまとめるポジションなのかなっていうのを思って、うん、なんかすごく印象的だったシーンが、はい、一回なんかな、高弘先生がこの後来ますよってなって練習をドキュメンタリーで追い込んだ時に、はいはいはい、体調崩して休んじゃったんですよね、うんうんうん、はい、その時にたまたま小田倉また小田倉さんが小田倉さんがなんか褒められて泣いちゃってる時に、うんうん、はい、小田倉さんな目で小島さん映すんですけど、あ、そうだそうだ、で椅子座ってて小田倉さん褒められてんだけど自分も泣いてる小島さんが映るんですよ、はい、なんかそれは別に何のセリフ、あのユーポンのナレーションとか入んないけど、うん、はい、結構なんだろうな、すごいいいシーンだなって、はい、確かに確かにっていうのがすごく印象的だなっていう。確かにあそこめっちゃ良かった。確かに、うん、なんか本当にあの時間でちゃんと彼女たちの絆が芽生えていて、うん、みたいなのがすごい見えるシーンですよね。すごいあれですね、小田倉さんがトリガーになって小田倉さんトリガーになってじゃあ今見チェックポイントです、はい、今見チェックポイントはエピソード6で、はい、これ結構気になった人もいると思うんですけど、うん、ダンスリーダーになった下りでインタビューみたいな感じ、一人でこうなんかハウススタジオみたいな、はい、座ってるシーンでムードメーカーっていうのかわからないですけどの時に、ムードメーカーっていうのかわからないですけどってポーズ取ってこうやってすごいですね。それすげえ細かいですけど、明らかになんか変なポーズを取るので、なんかそういうお茶目な感じも出てお茶らける要素もちゃんと持ってるみたいな、ね、そうだから、その作とか期待だなみたいな。確かになんか面白いね、この動きというか、はい、やってくる感じしますね。すごいな、この岩見チェックポイントめっちゃ良くないすごい的なんかツボをちゃんと押さえてめっちゃいい、めっちゃいい、めっちゃ見返したからと思う3人目は中島ゆずきさんです、はい、これ島ですね、島じゃなくて中島と思わせてね、はい、中島さんですだからすごいなんか噛みやすいはいはいはい。で、2003年生まれ、うん、なんで19歳、うん、で、この年代の人はいない。なるほどですね。で、福岡県出身、うん、なのでまともさんと一緒ですね、うんうん、福岡美人ですねうん、まあでもあれですよね、 Vlog で福岡の多分街とかを散策してましたしね、うんうん、結構この中島さん、まあゆずきちゃん、うん、ゆずきちゃんとか多分言いやすいですね。確かに中島ちゃんに関しては中島ってちょっとね、噛みそうになっちゃう、うん、ゆずきちゃんに関しては僕の中では結構その Vlog の時と、うん、あの MV が出るまでの流れで一番印象が変わった子かもしれないですね、うん、あ結構なんだろうな、その Vlog の時ってなんかそのなんていうんだろうな、ちょっと尖ってそうというかはいはい、はい、印象があって、うん、なんかどういう感じの子なんだろうなって思ったけど、なんかそれがなんかそれこそファーストインプレッションで誤解されやすいタイプみたいな感じなのかなって、はいはい、今このドキュメンタリーを全部見て、うん、MV まで見て思ったんですね。でなんかすごいドキュメンタリーの中でめちゃくちゃいろんななんて場面ですごいちゃんと努力してる感じが見えて、うん、なんかすごい MV も良かったじゃないですか、はいはいはい、それこそなんか MV のあの一人一人のカットの髪バーって流れるところのゆずきちゃんめっちゃ好きっすね、うん、バーってやってましたそうやってるすごいなんかしなやかな動きうまいっすよね、うん、表情もめっちゃいいし、あとは Vlog で、あれですもんね、うん、あの、桜坂の3期生としてなんか入ってよかったなと思ってもらえるようにって言ってたりとかもしてましたけど、うんうんね、ドキュメンタリーとかだと、一人だけ白い高級そうなダウンを着てて、なんかすごいスーパーでの買い出しの時とかに、結構なんか勝手にお嬢様感みたいなのを感じたり、だけどなんかすごいメンバーの写真撮ってあげるくだりとかでなんか写真撮ってたと思うんですよ。確か、うん、記憶が富士山の山の中とかは分かんないですけど、なんかああいうとことかもなんかすごい良かったですね、うん、すごいキャラクターが確かに、まあ、ちょっとお姉さんですもんね、19歳、うん、ちょっと気持ちそうです、うん、自分はゆずきちゃんがなんかドキュメンタリーであったくだりですごいいいなと思ったのが、はい、焚き火のシーンで、はい、なんかみんなで話してる時に、うん、まあ、ゆずきちゃんがそのどういう経緯で、まあ、オーディションを受けたかって話
した時に、はい、あんまり欅時代の時はそこまでそのグループのこと好きじゃなかったって話をするくだりで、うん、要はめっちゃファンだった子とかに比べたら、うん、欅時代のこととかあんま詳しくないけど、うん、って言った後にでもめっちゃ好きなのって言うんですよ、うん、はいはいはい、でめっちゃ好きなのって言うってそのセリフ自体が、まあ、俺だし俺のセリフだし、はいはい、俺欅時代全然好きじゃなかったけどだし欅が好きだったファンが入ってこなくてなちゃんと桜坂を見て好きになって入ってくれたことって嬉しいじゃないですか。確かに俺ら勝手なんかファンですけど多分、うんうん、だから嬉しいなと思って見ててその後ゆいぽんがちゃんとその気持ちがあそこ大丈夫だよって言うんですよね。だからそうすごいだからこの子はなんかすごくねそこで感情にグッとしたというかね、うん、気持ちが強いんだなと思いましたね。確かになんかあの話本当に総じて結構あの話をしてたじゃないですか、うん、その私はあんまり前からは知らないけどみたいな、はいはいはい、あれをなんかちゃんと言及してるのもめっちゃなんかいいなって思いますね。個人的にこのドキュメンタリーって絶対その歴史も好きな人とかが見るじゃないですか、うんうん、だけどもうそれを素直にそこでもう最初に言っておくみたいな、はいはい、それはまたいいなってのは個人的には思いますね。しかもなんか好きってよくないですか。すごい言語化はできないけど、うん、好きみたいな、うん、逆に言うとそれもそういうところもちゃんと俺らなんかいいと思うよみたいなことを言うっていうのもなんて言うんだろうこっちサイドの話ですよ。そういうの悪く言う思わないよっていうことを言うみたいなのも大事かなと思って言及しました。でも本当にいいと思いますね、うんうん、そういう感覚というか。じゃあ岩見なんだっけ何時だっけ岩見チェックポイントチェックポイン ト, チェックポイント、はい、岩見チェックポイントなんですけど、はい、ゆずきちゃんは、エピソード6で、はい、遠藤ちゃん、遠藤莉子ちゃんが、はい、まあ、泣いてる時に、はい、あのね、これちゃんとか映ってないんですけど、ずっとね、こうティッシュでね、遠藤ちゃんのね、涙を拭いてるところがあるんですよ。なるほど。なんかなん、ちょっとね、肩越しなんです。あんまわかんないんですけど、はいはい、すごい拭いてて、なんか実はね、誰かが泣いてるとね、こうずっと見てるみたいな、はい、動画があったから、ちょっとこれ真面目なチェックポイントなんですけど、鈴木ちゃんだけ。4番目が、小田倉麗奈さんですね。はい、これで、麗奈じゃなくて麗奈。麗奈。はい、うん。ですね。で、2004年生まれで18歳。うん、ここも、小田倉さんしかいないですね。なるほど。その代が意外といないね、18、19ぐらいのラインが。うん、だからここはね、中島さんと一緒で、まあ、1人ずつみたいな、その代で1人ずつって感じなんですけど、うん、まあ、Vlog をね、見る限り、うん、お嬢様。そうですね、バイオリン弾かれてましたもんね。はい、しかもなんか、家の感じもね、うん、だからそれこそなんか、菅井さんとかを最初にあの VTR で見たときとか、はいはい、関さんをね、最初に VTR で見たときみたいなフレーバーをね、はいはい、感じましたよね。お嬢様フレーバー。お嬢様フレーバーありましたね。天体観測ってさらっとね、うん、行くっていうのもやっぱ、うん、そういうね、気品とかないといけないから。それこそね、なんかその、まあ、今回のシングルでね、関由美子さんは卒業ということで、うん、まあ、そのお嬢様枠が、ね、いなくなるので、そうですね、まあ、そういう意味ではそこにポジションとしてね、はい、すごいちょうどいいんじゃないかなって、ね、二大財閥がいなくなってしまった後もね、重要なね、バイオリンなんてお金持ちしかやらないですよね。そうっすね、はい、一般のね、一般のところではなかなかね、なかなかね、お目にかかるのに。で、小田倉さんの出身は東京ですね。だからなんか、レナーと一緒じゃないですか。で、なんも東京ですもんね。なんか名前も、まあ読み方違いますけど。なんかやっぱ東京出身のアイドルになる子って、すごい顔整ってる人多いんですね。うん、確かに。それこそ5期生、乃木坂の5期生で言ったら、テレサちゃんとかね。ああ、そうなんだ、東京なんだ。結構、レナーもそうなんだとしたら、うん、結構その属性なんですね。うんうん、しかもなんかちょっとお嬢様チック。そうです。やってることがなんか芸術とか音楽とか、うん、なんかそっち系も多いのかなって感じですよね。それこそ天体観測してるって話してたんですけど、あの天体観測の場所はあの日向のね。ああ、そうだ。MV の場所でしたよね。群馬天文台、うん、とか、ね。そうですよね。確か。あの、ね、月の星が踊るミッドナイトのロケ地というかね。はい、でしたよね。あれちょっとなんかそうだすぐツイートしちゃいましたもん。ここじゃねみたいな感じ思いましたよね。そうだ、うん。しかも東京なのに群馬に行ってるから。確かに確かに出身地ってわけじゃないですもんね、あれ。そうっすよ、確かに確かに。小田倉さんはあれですよね、そのや育ちがいいみたいな話もあって、うん、かつそのインタビューの時に、はい、桜坂に好きな理由っていうか、うん、の時になんか小説を書く課題が出てみたいな、うん、あ、そうだ、話をしてて、そのエピソードからもうにじみ出る、はい、知性というか、はい、
だってあの人だけ小説家のインタビュー答えるみたいな感じになってて、なんかもうなんていうのかな、すごく人間がしっかり出来上がってる感じがすごくしましたね。偶然の答えのかりんちゃん見て小説書く、それを見てアイドルになろうと決めたとかはまあめっちゃあるじゃないですか。なんかそれで別の表現にアウトプットするっていう、はい、ある種なんていうんだろうな、もうクリエイターですよね。はい。ゴーストヒールと一緒。そうそう、ゴーストヒール。そうそう、だから、おばあちゃんと同じことしてるなって、ちょっと思いましいですけど、っていうことしてて、ちょっとあれはね、うわ、なんか、びっくりし、っていうか、普通にインタビュー見てるみたいな感じ。確かに。読みたいと思いましたよ。でもあれなんか、宿題って言ってましたよね。そう。だから、どんな学校っすか課題でね、あれが。課題で小説ってまたそれも、すごいなって思ったし、うん、まあでも単純にその読みたいはめっちゃ分かるんですね。読みたいっすね。感想文じゃないですかね。小説ですからね。岩見チェックポイント、はい、小桜さんの岩見チェックポイントはエピソード6で、この細かいんですけど、はい、あのダンスリーダー決めの時に誰がいいみたいなのをこうこじこじ抜いて何かずつ抜いていく時に、はい、石森さんと小桜さんにカメラが向けられて、はい、石森さんがなんか小島渚はみたいなこと言ってる時にめっちゃそのそれを言っている石森さんのことをもうめっちゃ見てるんですよね、はい、そうそう、うん、私もそう思ってたみたいな感じで、うんうん、なんかねそのね私も言いたいことあるけどこの子が言ってくれてるのに目線で同意するみたいな、はい、なんて言うんだろうなそういう気品の良さみたいなのがあのね本当に思ってる以上に見てるので石森さんのことちょっと見てほしいです、エピソード6を、うん、下手に前に出ないでちゃんと視線で語るみたいな感じ、ね、うん、そうだからねすごく重要な役割だと思うんですよね。はいはい、確かに、なるほど、ね、それこそさっきからずっと岩見チェックポイントで2回出てきてますからね、小桜さんね。確かに確かに、そうですね、トリガートリガートリガーだし、はい、トリガーでもあれっすね、エピソード6豊作っすね。エピソード6は豊作ですよ。名作かもしれない、エピソード6が一番チェックポイントほとんど6。確かにはい、じゃあ次5人目ですね、はい、向井糸葉さんです、うん、これでね、糸葉ってねすごいね、うん、最初読めなかったっすね、うん、難しい、うん、で2006年生まれ16歳、うん、さっき言ったんですけどマトンさんと、うん、あとは遠藤理子さんと同じ、なるほど、年少組ですね。年少組です、うん、で出身が広島ですよ、初めての、今までいなかった、だから多分今年は広島公演はあるかな広島公演めっちゃ楽しかったからな、楽しかったからまた行きたい、うん、でもね向井さんはね Vlog でそれ動物園に行ってたじゃないですか、そうですね、なんか雪降ってる、うん、でね虎とかね、うん、可愛いって言ってましたけどね、その言ってる向井さんが可愛かったですねクソみたいな感想するいや、この糸葉ちゃんに関してはね、本当にやっぱ一番印象的だったのは、あのドキュメンタリーの中でのね、あの番にあのちょっと遅れてきたんだけど、はい、パフォーマンスしたら普通にいけるっていう、うん、あれは結構ね、ツイッターでも話題でしたよね、うん、みんな糸葉ちゃんすげえみたいな、はい、インフィニティの2人も言ってましたもんね、言ってましたね、いけるんだみたいなね、だからあれ動画見て頑張ったみたいに言ってましたけど、うん、いやそれいけんの、いやすごいす、普通にちゃんとダンスもともとある程度できないと結構きついっすよ、うん、普通にね、うん、やっぱなんか質感とか全体の感じはやっぱなんか振りの流れはできてるけど、なんか見せ方ちょっと微妙じゃないみたいな、なりかねないのがあれでね、どういう指導の動画を送られてきたのかってとこですよね。確かに。でもそれで言うとあれですよ、あのメンバーも結構いろいろね、なんか動画とか送って、うん、やり取りしてるみたいな言ってましたよね、けどそれでね、そんなわけいけるの、ニュアンスみたいなのもめっちゃ伝えてたんですけどね、うん、ここ確かに動くみたいな、確かに大きくステージは広いからみたいな、高山先生じゃないですか動画でね、動画で多分熱量なんですって言われたみたいな、確かにだからそのままやったみたいな、でも結構不安だったと思うんですよね、あの、うん、山梨ですか、うん、富士山近くのあそこで3日間したっけ、あれ、はい、3日間ぐらいでしたね、3日か5日か忘れたんですけど、はい、あの合宿に出ないっていうだけでね、やっぱりちょっと、まあ、それこ そ, その僕ら的なサイドで言うと、その認知度的な部分もちょっと一旦劣るじゃないですか、うん、出てるあの量が違うんで、確かに、だけど結構あのバン踊れるっていうのだけで持ち直してきたらなって、うん、はいはいはい、それがねすごい偉いなって、うん、めっちゃいいで頑張っただろうなと思いましたね、確かに、うん、まあ、向井さんはドキュメンタリーでの話なんですけど、まあさっき言ったようにその桜坂なんで好きなんですかみたいな、うん、オーディションなんで受けたんですかみたいな話でみんなそれぞれ理由を言うんですけど、向井さんは結構抽象的なことしか言わないっていうか、少なくともドキュメンタリーには載ってないんだけど、うん、一番感極まってるんですよ、うん、で すごく私に影響を与えたし、行き詰まっちゃうような時もなんか桜坂がいたからなんか変われたんだみたいなこと言うんですけど、それをなんだろうな、
結構あそこでパッて端的に言わないってことは変に勘ぐってるだけかもしれないですけど、結構な思いがあるんだろうなっていう、逆に逆にね、はい、言わないレベルで、ね、簡単に言葉にはできないほどってことですね。そう、もしくはなんだろうな、結構何か重い何かがあるのかもしれない、うん、からなんか、まあなんかそれは今のところわからないですけど、少なくともあそこで結構感極まって涙するぐらい、うん、桜坂に対して強い思いがあるから、はい、だからさっきのダンスの話にもつながりますし、うん、なんか一生懸命やったんだろうなっていうあって、うん、やっぱちょっと応援したくなる、うんうん、そう感じがありますね。じゃあ、岩見チェックポイントなんですけど、はい、エピソード7ですね、はい、ここエピソード7のラストですね、はい、ラストの、最後もうダンスもうなんだろう、晩も見せ終わった後に、はい、みんながこう集まってる時に、あのインフィニティの人たちこう最後の言葉みたいな言う時に、うんうんうん、なんかねティッシュ箱を一人だけ持ってて泣いてる子にこうティッシュ渡してるんですよ、はい、すごくないですかそれなかなかやんなくないですか確かにインフィニティ側ですよね、どっちかと泣いてみたいな、もしくは自分で持つとかあるけど誰だったかな、小島さんだったかな、なんか誰かが泣いててそれティッシュずっと渡しててうわしっかりしてるみたいなことを思いました。炎症ですからね、うん、確かに確かにそうだ、一番ね、うん、お姉さんポジではないのに、うん、拭いてくださいティッシュこうやって渡してるなって思いましたね。確かにじゃあ次6人目ですね、はい、遠藤理子さんです、うん、で、2006年生まれ、うん、で17歳ですね。だからさっきの的野さんと、うん、向井さんのまあ一つちょっと上、誕生日が早いから、うん、学年は一緒ですか。あ、学年が1個です。学年が茨城なんです。1月なんで、うん、で埼玉県です、うん、一緒です地元は埼玉でした、うん、なるほど、はい、サッチーも埼玉だし、そうそうだ、はい、埼玉連合ですね我々がちなみにあんまりあの3期生で推しメンの話してる子はあんまりいないと思うんですけど、うん、はい、リコちゃんはあのルンちゃんというか森田さんって言ってましたね、うん、あ、ドキュメンタリーでちゃんと研究してました。あと小島さんは、菅井優香さんの、うん、って言ってました。他にもまあチラチラ言ってたかもしれないですけど、ちゃんと明確に言ってたなと思って。確かに確かに、そうなんですね。であれですね、 Vlog だとドラム、そうですね、なぜこれやってましたよね、うん、しかもなんか結構長尺じゃなかったですよ、ここまでの。確かの Vlog の流れで一番ここまででちょっと長かったんですよ、うん、確かに4分ちょいみたいな感じで確かあってなんでだって思った。そうそう、なんでだと思ったらそのドラムの結構尺があったんですよ。でもあれ結構フル尺でそこも見せてくれようレベルで良かったっすよ、うん、うまかったっすね、うん、めちゃくちゃ。なんかそのイメージと違うというか、うん、ちょっとなんていうのかな、すごい大人しそうな、うん、感じの雰囲気から結構がっつりとドラムにシフトしていくあの流れと、なんかあのドキュメンタリーでそのダンスはちょっと苦手だけど頑張るみたいな姿勢がすごい、なんか全てがリンクしててね、はい、ひたむきに頑張る子っていうのがすごい伝わってくるんですよね。確かに、まあ泣いてたりして、まあやっぱね、うん、なんかこう自分が一番なんか遅れてって多分本人が思っても、それでもちゃんとなんかやりきって、うん、最後にはもう全然感じさせないぐらいこうパフォーマンスがね、うん、されてたんで、やっぱすごいですね。それこそなんかドキュメンタリーの中で結構そのなんて言うんだろうな、多分いろんなことを考えてて、うん、しかめっ面のシーンが多いというかちょっと泣いてるシーンだったりとか、はいはいはい、そういうちょっとグッとこらえてるシーンが多いんですけど、なんか終盤どっかでなんかニコッとする、何なんだ、あそこでエピソード何ぐらい、あそこでめちゃくちゃファンつかんだんじゃないかなって確かに確かに個人的には思ってます、ね、エピソード6、7ぐらいから結構そう、表情にちょっと笑ってるのを守りたい、この笑顔系の国を挙げて国を挙げて守りたい守りたい笑顔増えたんじゃないかなって個人的には思ってますね。ちょっと遠藤理子さんなんですけど、はい、ですね、まあ、自分も同じ認識でなんかちょっと抜けている感じがするなっていうところが、なんかね、いつもね、ゼッケンがね、ゼッケンが肩から落ちてる率が一番高いんだよね、理子さんは。でしかもなんか話し方もちょっとこうゆったりしてて、はい、間があって癖があるし、うん、で俺があっと思ったのは、はい、なんだったかな、なんか明日高平先生来るぞみたいな時にみんなでえいえいよってやる時に一人だけちょっとなんかタイミングがなんか合わなかったみたいなのあるから、ちょっと抜けてる人なのかなと思ったら、はい、なんかねドキュメンタリー1話とか見ると、はい、
最初になんかお辞儀というか挨拶する時も、もうなんか誰よりも早くねこう頭をね下げてっていうシーンが結構いっぱいあって、あと多分印象残ってる人いると思うんですけど、なんかね人の話聞いてる時に手の位置がすごい高い。確かに一人だけピシッとしてて、あとこれはマジでびっくりするんですけど、誰かの話聞いてる時、高井先生とかあの先生2人、女の先生2人とか聞いてる時にマジで瞬きしてないんじゃないかってぐらい、めっちゃ見てますね。すっごい見てる。それはめっちゃ思いましたね。なんか他の人はなんかこうなんだろうな、まあ人間なんでいろんなとこ見ながらなんですけど、リコさんだけもすごくずーっと見てて、多分、まあ、なんか順位をつけるわけじゃないですけど、なんか真面目さみたいなもので言ったら、なんかすごくなんか1位に争うぐらい強いんじゃないかなっていうのを思いましたね。あと忘れちゃいけないのは、歌唱レッスンの時に歌が上手っていうふうに言われてて、良かったですね。だからなんかそこも今後どうなっていくのかなっていうのね、すごく楽しみですよね。歌面ね、思ってますね。で、4チェックポイントですけど、これはあれですね、で皆さんも思ってるかもしれないですけど、エピソード7の誕生日のくだりですね。誕生日のくだりの時に、なんかみんなにこう石森さんもなんかスピーチっていうか一言言った後に、遠藤さんもなんか私はみんなに赤ちゃんって言われるんですけどみたいな、そうそう、ベビーツだ、ベビーツって言われるくだり、あ、なんかそこで一気になんだろうな、どういうポジションなのかとかもなんかいろいろ見えて、すごくなんかその関係性とかもいろいろ見えていいシーンだなっていう思いましたね。確かに。じゃ次が7人目ですね、石森理香さんですね、2002年生まれで21歳、なので一番3期生だと最年長、年長さんですね。ですね。で、2002年の1月13日生まれなんですけど、1日前がキラちゃんです。誕生日？誕生日。ああ、じゃあ1日違い。ですね。本当に1日前ってことですか？本当に1日前です。で、あれです。ルンちゃんとかカリンちゃんとかと同じ世代。なるほど。ですね。黄金世代ですね。黄金世代です。結構多いですよ。21歳。この世代は4人ぐらいとか多分いるんで、あとチケモンとか。だから5人ですね、だからすごい多いですね。出身が群馬県で、バスケとかねやってましたね。そうだな、バスケと料理、そうだ、料理も、料理めっちゃしそうっすもんね。確かにすごい、なんか見た目がすごい、なんかそういう家庭的なことができそうなお姉さん感あるじゃないですか。確かに、あの感じでなんかその桜坂のダンスとかをやられると、これはやられる人多いんじゃないですか。確かに、これですもん。それはポジションが、あの夏の近道の話です。個人的に好きなところ、はい、最年長っていうのもあって、多分より、多分みんなよりも自分が頑張らなきゃって多分意識は強いと思うんですけど、しかもそれでね、センターに、まあ、くじ引きですけどなっちゃってっていうのも含めても、でもちゃんとこうやれる努力というかをやって、しかもちゃんとね、こうメンバーともね打ち解けながらっていうのがすごい素敵でした。なんか多分結構本当にアイドルになりたかったんだろうなってのが、いろんな面で見えるというか、なのですごいこのタイミングでこの3期生として入ってきてくれてありがとうが強いですね。やっぱりその年齢的な問題ってあるじゃないですか、はいはい、だからやっぱ21歳って結構ボーダーだと思うんで、そこでね、ちゃんとこれ取ってくれたね、運営に感謝というか、運営あるよ。それこそなんかいろいろ掘り起こされたりとかするじゃないですか、その新しい機能を凝って、っていうので、やっぱこの子に関しては TikTok とかがめちゃくちゃなんか20万人ぐらいフォロワーがいたみたいな話で結構話題になってたんで、はい、逆に言うと別にそれはもうネガティブな発見とかじゃなかったっぽいんで、だったらもうその20万人持ってこれるってことじゃないですか。確かに桜坂のバディーズに20万人持ってこれる逸材がいるわけじゃないですか。はいはい、一人でだってドームとか上で埋められるんですよ。ブランディング的な、そうそうそう、ブランディングの話的な、そう、だから結構すごいね、いい強いね逸材が来たんじゃないかな。確かにすごいですね。だからもう自分でそれこそそういう何ですかね、タレントというか芸能活動をしたいって多分夢見てやってきてたと思うんですもんね。石森さんは、これ後でちょろっと触れるかわかんないですけど、結構俺ドキュメンタリーで、まあもちろん3期生が主人公なんですけど、その中でも俺結構軸にしてるんじゃないかなって、編集っていうかディレクター側が思っていて、まあある種の一番の盛り上がりって、まあバンだと思うんですけど、バンのセンターになるってことが決まってて、でそれのなんか伏線みたいな感じで、最年長だってことを悩んでるっていう振りとかも結構あって、でなんかそういうのもあったので、なんか
個人的には推しとかそういうこともあるかもしれないですけど、なんかやっぱり見てて一番なんか興味を惹かれるというか、今後の成長みたいなところで、確かに興味を惹かれるし、顔もすごく綺麗だし、もちろんその20万人のフォロワーがいたぐらいだから愛嬌もすごいあるのかもしれないけど、それでも足りない部分っていうのが見えてくる、でそれで悩んでたってことなんで、それってやっぱり一番俺がっていうか、みんなが見たい成長の部分っていうか、そのアイドルとしてのなんか本当の楽しみたい部分というか、でしかもそれに一生懸命食らいついて出るっていうのはもうドキュメンタリーで伝わってきてるので、もうなんだろうな、もうすごく応援してるっていう感じですね。確かに、そうですね。なんか元々の加入前にそういう背景がありつつも、でもなんか謙虚じゃないですか、自分がこういうとこ足りないって多分こう気づいて、しかもそれに向かって努力するって、だからすごい成長の幅みたいなのが期待できますよね。でこれちょっと長くなっちゃうかもしれないですけど、はい、なんかドキュメンタリーの話で、その焚き火を囲んで最年長だってことを悩んでるって話をするんですよ、はいはい、でした後に本当にうまいなと思ったのが編集が、その後料理の下りになるんですよ、で料理の下りになった時に、みんなできないできないできないみたいな感じだけど、できるって言ったし、であれって Vlog からの振りがあるんですよ、ちゃんと Vlog で料理できるってことがちゃんと分かってるから、だから実は見てる人って料理の話になった時に、俺見てて、あ、これ石森さんに振ってるんだなってちょっと思って、で実際石森さんが、まあ、ある種活躍するみたいですね、だからね、すごくドラマがもう尽きないというか、確かにっていう感じですね。じゃあ、岩見チェックポイント、はい、石森さん岩見チェックポイントなんですけど、料理つながりなんですけど、エピソード3の味見のシーン、はい、味見をして、はい、その後にカメラ見て、ぽいですって言うんですよ。はい、僕がやりましたみたいなこと言うんだけど、その時の要はなんて言うんだろう、その子ってずっと抑圧されてた、抑圧っていうか悩んでた、はいはい、自分が最年長だってこと悩んでたんだけど、やっと自分がなんだろうな、ちゃんとうまくいったことがあるってなるから、自信のあるね、ジャンルで、ね、自信のある顔をしてすっごく綺麗な顔をするんですよ、はい、すごく自信があって綺麗な顔をするんだけど、できましたバッチリですじゃなくて、ぽいですっていう表現をするっていう、はい、いや俺ね、あれ結構俺ドキュメンタリーの中でも結構一番好きぐらいのシーンかもしれないなって思う。やばいな。なるほど。ぽいですって。確かにぽいですですからね。すごくない？言葉のチョイスがね。絶妙っすよ、ね、そうそう。絶妙。だって調子こいちゃいけないのかなみたいな。多分あるでしょう。はいはい、いやーすごい。確かに。でも、行ききらずに、ちゃんとキャラクターも立つみたいな。うん、そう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 。いや、あのシーンをちゃんと撮影してて、ちゃんと編集で入れたディレクターの人すごいな。確かに。ちゃんとストーリーの伏線にも回収に回ってるし。確かに。はい。でこうやって岩見さんが披露し。そうそうそう。そうそうそう。でも、あそこ本当に綺麗、一番綺麗な顔してる。確かに。うん、次が8人目、うん。谷口愛理さんですね。はい、季節の木って書いて、りって読む、うん。難しいですね。難しいですね。はい。で、2005年生まれ、で17歳で山口県の出身ですね、だからあれですね、中国地方の子が今回は多いですね。2005年生まれは村山さんと、あと小島渚さんと同じ、まあ、あと17歳だと遠藤理子さんも多分一緒か、まあなんと言ってもね、ダンスのね、はい、学校の先生先生がすごくパワフルのね、パワフルな先生でしたね、それこそなんか Vlog の中ではね、アクターズスクール、今のその話した先生がいたところ、はい、あそこ Perfume さんとかもね、はい、出身みたいなのがあるので、はいはい、だから多分その山口県から行ってたってことは、もともとその芸能系とか、そのダンス系とか、何かしらで何かになりたかったんだろうなっていうか、多分幼少の頃からないと通わないじゃないですか。確かに。ってのがあって、まあ多分土台ができてるってのが前提として、はい、まあ今回のその3期生楽曲のセンター務めてるんですけど、そのドキュメンタリーの中でも、やっぱりなんか圧倒的に最初の方から、動けてるなっていうのは個人的にすごい思ってて、なんかそのこれはもういい意味なんですけど、なんかキッズダンサーのフレーバーをめっちゃ感じる、わかります？幼少期からやってるから、入りこのね振り付けの入りとかが早いし、動きの感じとかがなんかそう、なんかもうちゃんとダンスをやってた人間みたいな感じがすごいあったんで、まあだからどっかしらでこのなんか輝き方をするだろうなと思ったら、まあセンターなんだいきなりみたいな感じでね、なんかすごい嬉しかったですね。確かに。まあなんといってもね、谷口さんはまあセンターをやってるっていうのもあるんですけど、パフォーマンスがね小柄じゃないですか、身長が150センチ台とかですよね、きっと。だけどなんかこうまあインフィニティの方にはすごいもっと大きくみたいなことは言われてましたけど、でも実際すごいね
大きくというか、大きく見せるって多分難しいと思うんですよね。そもそも多分大きく見せろっていう指導ってできてるが前提にあっての指導なんで、うん、確かにちゃんとできてる上でっていうのがまず前提としてあって多分指導として入ってるんで、動きがね、ベースはできてるっていうのがあそこでもう紹介されてますよね。動きができてなかったら大きくするっていう多分言い方で多分しないと思うんで、分かってる前提でっていうね。だから多分ダンスをこう引っ張ってくメンバーの多分一人になるのかなとはすごい思うんですけど、そうですね。まあでも本当にパフォーマンスの話がつい出てきちゃうってぐらいもう素晴らしいなと思って、自分はダンスのこととかはあんまり詳しくは分からないんですけど、まあ夏の近道の MV 顔抜かれた時に、あ、この表情できるんだみたいな、なんかもう何もなんて言うんだろうな、頑張ったんだなみたいな感じじゃなくて、普通にちゃんと演技をしているというか、確かに確かに感じがありつつも、ただなんかその、まあ、身長も実は低かったりとかするし、うん、はい、まあ、さっき料理の話しましたけど、料理が多分できない、うん、で、まあ、名言があってゆで卵はゆで卵は料理に入りますかって結構真面目に聞くっていう、ね、あれはかなり名言だと思うんですけどっていうのもありつつ、なんかそのなんだろうな、ちゃすごくできるんだけど、うん、なんかアイドルらしいところ回ってっていう、すごくバランスが取れてる感じだなって思って見てましたね。確かに、うん、なんかそれこそちょっとダンスの話も落ちちゃうんですけど、うん、なんか系統的にはルンちゃんと似てるじゃないですか、うん、まあその小柄っていうだけじゃなくてダンスのなんか属性が似てるんですけど、パッて見てて、はいはい、でもなんかその性格の部分も似てそうだなって個人的に勝手に思ってて、うん、結構やっぱりそのベースがある子って頑張るから、なんかそのプレッシャーとかで結構抱え込みそうじゃないですか、あの子、はいはいはい、なんか別の動画でも言ったんですけど、だから結構そのプレッシャーでなんかやられないかだけ心配ですね。あー、うん、確かにできるがゆえにってことですよね。ルンちゃんもなんかそういうエピソードあったじゃないですか、うん、その一人でちょっとセンター抱えてみたいな、はい、結構やっぱすなんか重なる部分がちょいちょいあるなってのは個人的に思いますね。確かに、まあ、よくも悪くも最初にセンターやるってことはそういうことになっちまいますかね、うん、ある程度のプレッシャーがかかるっていうこと、うん、谷口さんの、はい、弱みチェックポイントなんですけど、これは結構みんな覚えてるんじゃないかなと思うんですが、エピソード2でラジオ体操をした時に、はい、谷口さんがなんかどっちだったかな、なんか手をこうやらせて、ラジオ体操知らないやつですね、ラジオ体操の振りをなんか間違っちゃって周りを気にして、はい、なんかすぐ直すみたいなくだりがあるんだけど、はい、もうそこを入れるのかと思ったし、まず練習でなんかね、あれはかなりなんだろう、谷口さん最初見た時すごい意志の強いし、なんかあんまりしっかりとした感じなのかなと思ったら、あれを見て、あ、なんかすごいなんだろうな、もうちょっと柔らかいというか、うん、感じなのかなってすごい身近に感じたシーン、めちゃくちゃ可愛かったですね。まあ、やっぱあれじゃないですか、ダンスを踊ってる方が多かったからラジオ体操とかやってた関係ないですね。じゃあ最後ですね、9人目が村山美優さん、2005年の、17歳、東京都出身なので、うん、小田倉玲奈さんと同じですね、うん、はい、で17歳なので、まあ、谷口さんとか、うん、まあ、小島さんとか、まあ、さっきも出たんですけど、うん、まあ、一番多い年代ですね、うん、ちょっと大人っぽく見えますよね、この子、うん、確かに年齢よりもね、すごいもっと大人びて見えますよね、うん、でもすごい個性的な個性的な印象が多分強いのかなっていうか、まあ、それこそ Vlog のね、はい、感じがね、後頭部見せてくださいみたいな、黒がライトは黒がいい、黒だ、後頭部黒がいいってあんだけ言っといて、あのレッスン着めっちゃ黒じゃないんですよね全然黒着ないんですよ、ね、ああ、それ見てなかったそうだ、バンやるときだけあの桜のツアーの黒い T シャツ着てるんですけど、はい、うん、ほぼ黒着ないから個人的にすごいツアーでしたね。 あれですか、見せてくれるのが黒の方がいいですか。いやでも黒が好きで、黒着てる人がいたら私だと思ってって言ってたんで、うん、ああ、じゃあ違います。でもね、バンの、あの淡路島にある、うん、あの実際のロケ地行って、ね、まあ、バンを踊るっていうね、歌いとかインフィニティの方にもその一番バンだってね、うん、言われたりとかね。確かに、でも表情とか ね、 そうですね、なんかこの出す雰囲気みたいなめちゃくちゃ良かったですよね、うん、本当にね、これなんか言い方あれですけど、本当欅っぽさがあるんですよ、この子確かに結構その感じが好きでっていう人多いんじゃないかなっていうか、うん、まあ、その夏の近道に関してもその抜かれた時の表情とか表現が、はい、結構そのなんていうんだろうな、欅っぽさとなんか桜の感じがすごいちょうどいい塩梅で、うんうん、できてて、すごいパフォーマンス良くて、うん、個人的にはすごいなんかこれから楽しみだなって思いますね。なんかどっちも好きなんでしょうね、わざわざバンドのロケ地にも行くし、うん、でもそういうフレーバーみたいなの、ね、うん、そうですね、出してるしみたいな、多分人格形成を欅でしてみたいなで桜に憧れてそういう感じがね、イメージとしてあります、ね、確かに、うん、
まあ自分もすごく印象としてはやっぱクールなというか、はい、印象を受けて、これちょっと話取れるかもしれないんですけど、はい、なんか桜坂になかったゴスっぽい要素って言って伝わるかわかんないですけど、はい、で自分は勝手にですけど、今の桜坂のメンバーで、うん、あの MCU マーベルシネマティックユニバースやるとしたらもうスカーレットウィッチ美人だし、すごい顔も整ってるし、ちょっとゴス黒い服着て、はいはいはい、ゴスっぽいし、だからなんかそういう感覚、なんか強さも兼ね備えてて、なんかそういうゴスっぽい要素もあって、すごく顔も整っているみたいなのって、うん、はい、あ、意外といなかったなみたいな感じもあるし、うん、かつそのさっきもちらっと言いましたけど、多分ちょっと変な感性を持っている、うんうん、それはもう Vlog 見た人が多分誰もが思うと思うんですけど、はい、なんかそれをが今後出てきた時に、もうどんどん人気出てくるんじゃないかな。そうですね。そこ作とかのなんか下りが結構楽しみですよ。そうです。しかも皆さん覚えてるかわかんないですけど、推しメン、あ、そうだ、あの子も推しメン言ってて、うん、キラちゃんって言ってますから。ああ、そうだそうだ。やっぱ通ずるところも。松本キラさんが推しメンです。大不思議3になると思う。確かに。そうです。でもあのタイプで大不思議っていうのもね、まあ多分見たことないので、確かに楽しみだなっていうところで、うん、岩見チェックポイントなんですけど、はいはい、これがですね、エピソード6のですね、はい、あれですね、現メンバーとの対面のシーンで、はい、でみんながまあそれぞれ挨拶していく中で、うん、俺最初見た時、村山さんって結構クールだから、うん、まあ、別に泣いたりとか感極まったりしないのかなと思ってたら、はいはいはい、結構感極まってて、確かに、それで印象的だったのがコンサートやライブ映像って言って、うんうん、コンサートとライブ映像ってまあ一緒じゃないですか、ほぼほぼ。だからコンサートやライブ映像って言って、自分もあ、やばい、変なこと言っちゃったって気づいて、あ、どうしようってなって間があった後に大好きですって言うんですよ。なんかそこでなんかずーっとカチッってなんか格好つけてたというか、格好ついてた人がそこで感極まっちゃって、ちょっとなんだろう、可愛いミスみたいな、感情が表に出ちゃうみたいなところがあって、あ、なんかこの子もなんか本当に好きでクールに Vlog 撮ってたけど、やっぱ本当に桜坂が好きなんだなっていうのがすごく見えていいシーンだなって思いました。もういいみたいな、はい、まあ、大好きです終わりなるんですよね。確かに。いかがだったでしょうか。今回は桜坂3期生について、まあ、一人一人深掘りしながらちょっとお話しさせていただきました、はいはい、まあ、まだね、その情報出てる情報というか、うん、知り得るなんか要素がね、はい、全然少ないんでね、うん、まあ、本当に僕らはその Vlog とドキュメンタリーと MV、うん、はい、この3部でね、うん、知識をねここで披露してるだけなんで、はいはい、そうですね、まだまだこれからね、どんどん塗り替わってい、はい、これから多分それこそね、おもてなし会があったりとか、その番組出たりとかで、うん、まあ、どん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 また見え方だったりとか、表現の幅が広がったりとかね、はい、いろいろあるのかなと思うんですけど、はい、まあ、最初にね、実は、うん、3期生の推しメンをちょっとね、はい、発表していこうかなと、はい、いうことなんですけど、そうですね、どういう順番でいきますか。でも僕らじゃあ喋ってるんで、はい、喋ってるはい、じゃあこういう順でいきましょう、はい僕はその前のなんかの動画でもちょっと軽く言っちゃったんですけど、うん、僕はもう完全に谷口愛ちゃんですね。はい、ミーグリやるって言ってました。そうです。もう最初のあのミーグリ募集の段階で、あの最終日のところを押さえたんで、もう。早速ね。はい。普通になんかこれはなんか久々の感覚なんですけど、普通に顔が好きですね。あー、なるほど。あ、じゃあユイポンと一緒マジでアイドルを好きなあれの感覚一緒。あー、なるほど。すごいなんか懐かしいなっていう。お帰りなさい。お帰りなさい。こちらに。そうですね。だから結構その、これからどんなパフォーマンスをね見せてくれるのか、おもてなし会僕ら3人とも行くんで、はい、めちゃくちゃ多分そのお見送りとかがあるんですよ、はい、まあおそらくですけど、おそらく、はい、おそらくおそらく、 その時とかめちゃくちゃ楽しみだなって思いますね。あいーって声出し OK。 そっかそっか、マスクマスクなら出さないですけど、あゆみさんってね、はい、ヒロに関しては、はい、今は的野美桜さんです。はい、身売りもねやるって言ってましたね、はい、前回言ってたんで、うん、まあね、パフォーマンスもいいし、うんうん、まあ、この Vlog の話とかも含めてめちゃくちゃいいし、うん、押せますよね、はい、で、ですが、はい、ちょっと気になってる人がさっきね、こう順番に振り返ってたじゃないですか、うん、で、ちょっとね、ちらっと動画見た時に、おみたいな、おみたいな、今更おみたいになったのが、向井糸葉さん。なるほど、はい、ちょっと気になり始めてます。こう二人になるかもしれない。なるほど。じゃあ本当おもてなし会で実際に見て、はい、結構動くかもしれないですね。何か危ないですね。全然違う子になるかもしれないし、ね、また別の、うん、別のね実は別の勢力がね急に、まあ、あと二人いますからね。確かに、そうです、それもありますね。
って感じです、とりあえず。はい、はい、じゃあ自分、はい、あの推しメン、推しメン3期の推しメンなんですけど、はいはい、まあ、さっき喋ってた中で、まあ、実はね、こう喋ってる量がちょっとずつ違ったかもしれないんですけど予想ついてる人はついてるかわかんないですが、自分は遠藤理子さんですね、はい、理由はさっき喋ったやつですもう一回しゃべったあのそうですね、なんかなんでしょうね、もうわかんないですねあ、もうそういう領域ですか、ね、もう分かんない、好きあ、なるほど、なんだろうな、なんかそれ違います、それ村山さんじゃまあでもまず最初に気になったのは、まあ俺ドラム叩いてる女性結構好きだあ、ドラム女性フェチ、そうフェチっていうか、なんかまあドラム叩いてて、まあ俺も音楽ね趣味でやってたこともあって、はいはいはい、なるほどなって見てて、まあちょっとこう気になっていったみたいな、はい、ところはねあります。でも本当理由に関してはさっきもちらっていうか結構言ったんですけど、まあなんかその細かいところを見てると、なんか結構一番すごく一生懸命な感じが、うん、一番っていうとちょっと語弊あるかもしれないですけど、ちゃんとしがみついていて、はい、ちょっと不器用なのかもしれないけど、うん、なんかすごくちゃんと丁寧に、あと高弘先生の名言も出したので、はい、あれ、お前じゃねえや遠藤昨日あれか、遠藤振り覚えられてなかった遠藤か今日は振り覚えられた遠藤になってるぞみたいな進化をね。そう、あの時の遠藤理子さんの表情はめちゃくちゃすごいです、エヴァンゲリオンの綾波レイみたいな優しい気持ちになりましたね。そうそうそう、ね、ポカポカしましたねそうね、そう仕掛けてきますね、まあまあ、そう別に綾波レイらしさとかではないんですけど、うん、まあなんかそういう感じ、なんか、うん、あのドキュメンタリー通じてすごい誰が一番笑ってたら楽しく、なんか嬉しいかっていうと遠藤理子さんが笑ってると一番良かったってなるって思ったって感じです。なるほど、一番気持ち悪いって言いましたそれこそ夏の近道のね MV をそれこそこの前に動画で撮影したんですけど、その確認でね僕ら一回 MV 見たんですけど、はい、遠藤理子ちゃん出てきたらドキッとするって言ってましたもんね。そうあの時かけの時をかける少女のカットのところとか、ね、すごい一人抜かれるねところで思いましたので、まあでもあの基本的にはさっき全員話せるぐらい、うん、あの箱っていうか3人みんな頑張ってほしいなと思ってますけど、ね、推しメンってなると、まあ、強いて言うならって感じですかね、うん、はい、うん、じゃあここまで結構その長尺のね1時間が多分、はい、いつものゴーストヒルの長尺動画になっちゃったんですけど、はい、本来ね僕らこれもっとサクッとね、はい、一人一人バッと行くかって言ってたんですけど、うん、気づいたら一人5分ぐらいの、ね、ペースで、はい、抑えて、まあ、これ編集でどうなってるか分かんないですけどまあちょっとねそれぐらい今熱量が結構やっぱり3期生熱いぜってね、はい、なってるんでね、うん、本当おもてなし会楽しみだなっていうのがまずあって、うん、それからおもてなし会はまず本当にスタートラインだと思うんでね、うん、それからまた新しいシングルとかでどういう活躍していくのかとかね、またそれもまた僕らの方で追っていけたらなと思います、はい、なんか皆さんのなんか3期生のここが好きとか誰が好きとかあればぜひコメントの方でシェアしていただけたらなと思います、はい、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それではまた次の動画で会いましょう。